どうもどうも、しんどくて寝るけど寝てもしんどいくんでーす。そしてこれが100万円でーす。はい、本日は2022年11月18日ですが、週刊少年ジャンプ50号、読み切り、バケニャンコマスター梅吉、内山隆先生のバケニャンコマスター梅吉の感想です。ブラッククローバーが、作者急病により休載ということで、急遽掲載が決まった、読み切りのようです。2週間、休載ということなので、まあいわゆるコロナかななんて思ったり思わなかったりします。さてバケニャンコマスター梅吉なんですけど、まあ、100年生きた猫が、妖怪というか人型になって、そして喫茶店のマスターをして、人間の癒しを、ストレスを退治するという感じの内容です。なかなか、猫が出てくるだけあって面白い読み切りなんですけど、まあ、なんていうか、猫の可愛さっていうのをもっとあざとく使ってもいいんじゃないかななんて思ったりもしました。ジャコネコっていう猫の糞から、を利用した、コーヒーとかがあるんですけど、そういう、まあ、なんていうか、ちょっと気色悪い系の、まあ、ジャコネコのコーヒーは高級品らしいんですけど、まあ、なんていうか、そういう、まあ、糞は糞ですから、そういうちょっと、まあ、気持ち悪い系のネタとか、化け猫がちょっと、きしょいというか、まあ、猫の可愛さ以外のことを主にネタにしてる感じなんですけど、まあ、せっかく猫が題材なんだから、もっとあざとく、可愛いシーンとかも入れてったらいいんじゃないかななんて思いつつ、まあ、ストレスと戦うシーンとかもなかなか迫力があって良、かったんじゃないでしょうか。はい、そんな感じの、バケニャンコマスター梅吉の感想でありました。まあ、なんていうか、ギャグのさじ加減がちょっと、これはおそらく代理原稿といって預かりになっていた原稿である可能性もあると思うんですけど、ギャグのトゲとか、あるいはその角張った感じ、もうちょっとその丸みを効かせていった方が現代では、受けるんじゃないかななんて思ったりもします。ラストで梅吉が、揚力が切れて猫の姿に戻ってるワンカットがあるんですけど、むしろそのシーンが小さいコマですけど可愛く見えたりするので、まあ、猫形態の梅吉をもっと出してもいいんじゃないかななんて思ったり思わなかったりしました。以上です。面白かったです。それではまたお会いしましょう。さようなら、さようなら、さようなら。